さあ両チームの選手が入場しました。向かって左側オレンジのホームユニフォームです、愛媛 FC。 対する白のアウェイユニフォームが SC 相模原のイレブンです。どのポジションに入ってくるか、一旦跳ね返しますが転がって入っていくかというところ、大きなため池エンジニアスタジアムです。ニアのところを狙っていったボールがありました。サイド変わりまして、ここどこを狙ってくるか、ファーに来ました。折り返せるか、これはゴールポスト、もう1回ライビングヘッドで入っていきましたが、その前にオフサイドです。折り返したボール、もう一つ入って、前向いた、持ち前のスピードを見せたい、追い越す藤沼、左の藤沼、中には田中、シュート狙って決まった、藤本純吾、左足一線巻いていったようなボールの一本、左足得意のコース狙ってきました。そしてこれが藤本自身の今日のラストプレーということになりました。交代です。まだ見せていません。そのサポーターの前でコーナーキック、ニアサイドヘディング、決まりました。2番の鈴木に対してすぐさま取り返していきました。見事なヘディングシュート、勢いを持って鈴木大成がそのゴールに囲いの上を叩き込んでいきました。同点です。エンジニアスタジアム大きい、積極的なシュートにつなげていきたい、ラッキーボーイになれるかというところ、行くともときシュート決めた、行くと終了間際の行くとも、ファーストタッチがファーストシュート、利き足、コースをうまくついたゴール、劇的なになりました。大きく湧き上がる愛媛ベンチ、そして裏を取るようなボール、ここで大きなホイッスル、長いホイッスルが鳴りました。行くとも時